こんにちは。はじめまして。私の名前はヘベロラ・ジェイソンと申します。19歳で独身です。フィリピンのダバオディオロから参りました。家族構成は父と母と兄が2人と兄と私と弟と妹です。全部で8人です。趣味はバスケットボールをしたり、おにぎりを育てたり、時計をしたりすることです。学歴はタグムシティトレイドスクールという専門学校で節約管理職というコースで2年間卒業しました。仕事の経験はジャリビーという会社で5月間サービスクルーとして働いていました。目的は家族のいい将来のため自分にビジネスを始めたことで日本に行きたいです。そして高い給料をもらいたいです。よろしくお願いします。どうもありがとうございます。